それではまず最初リズムの取り方について説明していきたいのですが、リズムとは何ぞやということですね。まずそれをちょっと軽く説明したいと思います。それでは音に合わせてちょっとやってみましょうか。ミュージックスタート。はい、まずこの音楽を聴いてください。まずこれに合わせて手拍子をしてみましょう。のようにこの流れてる音楽にまず合わせて手拍子を取る。そしてこの音楽を8つ8個のカウントに分けます。どういうことかというと 1,2,3,4,5,6,7,8 このように8つのカウントに分けて数えます。これが基礎になります。そしてそのリズムに合わせて体を上に合わせたり、今度は下に合わせたり、これをアップとダウンのリズムと言います。それではまず最初に、アップのリズムから細かくレクチャーしたいと思います。まずリズムを取るときに重要なこと、それは首、肩、胸、腰と自分の体の真ん中、手先、足先じゃなくて体の真ん中をまず使ってしっかりリズムを取ること、これが重要になります。まずは首を下に沈めて、そこから上に引き上げる。1,2,3,4 同じように首が下に落ちた時に少し胸を中に落としてあげる。首を引き上げた時に少し胸を上に引き上げるような感じ。このように首と胸を一緒に使います。そして次に今度は足、今のリズムに合わせて膝も一緒に曲げ伸ばす、曲げて伸ばす。これで全身を使ってリズムを取ることができます。これをさっき言ったリズムですね。1,2,3,4,5,6,7,8 このリズムに合わせて1,2,3,4 上に体を引き上げてリズムを取ります。1,2,3,4,5,6,7,8 これがアップのリズムです。で、重要なポイントはさっきも言ったようにこのこれよくなります。足だけにならない。常にリズムっていうのは体の真ん中を使ってリズムを取る。まずは足からよりも自分で首を引き上げる、胸を使う。まず体の真ん中をしっかり使った時点でそこから膝を使ったりで手を振ったり、ここからいろいろリズムを大きくしていってください。まずは必ず体の中心でしっかりリズムを感じること、これを忘れずにやってみてください。それでは音に合わせてやってみましょう。5,6,7,8 1,2,3,4 5,6,7,8 左に体を使って上に引き上げる。横向きでやってみましょう。
使うことも忘れないようにしてください。はい、それではダウンのリズムのレクチャーをしたいと思います。音に合わせて今度は下にリズムを取ります。今度は首からいってみましょう。まずは引き上げた状態から下へ落とします。下に、ここと同じように胸を中に、首が下に落ちた時に少し胸を中に入れるんですね。そしてプラスこれに大きく膝をつけます。それではこれも横に向いてやってみましょう。まずは首から下に落とす、そして胸をつける、そして最後は膝をつけて1 2 3 4 5 5 6 7 8となります。ダウンのリズムの場合は、まあ、今のに肘を一緒につけるとよりリズムが大きく見えます。これもポイントはアップのリズムと一緒で、必ず体の真ん中をしっかり使うこと。今言った肘や足はその後からつけてあげる方がいいです。肘と足に頼って体が止まってしまう、これもよくあります。でもこうなっちゃうとこれはよくありません。しっかり首、胸を使った状態でリズムを取りましょう。そしてよくある間違いですが、ダウンした時にこのように首がこうやって前に出る、こういう間違いがよくあります。これはまた違うリズムになるので、まずは体をダウンした時に首が前に出る、これにはならないよ。体は前に出るんじゃなくて中に入れると必ず首はちゃんと下に落ちるので、ここを間違えないようにしっかりチェックしてやってみてください。それでは次はダウンのリズムを音楽に合わせてやってみましょう。下に落とします。それでは横を向いてやってみましょう。さらに肘をつけて、はい、ということで、1日目は基礎的なリズムの取り方をレクチャーしました。練習する時のポイントは、まずしっかり音楽を聴くこと、もうこれが何よりも重要です。形にこだわるんじゃなくて、しっかり音楽を聴いて、そのまずビート、ね、先ほども説明したまずまずビートをしっかり聴いて、それに合わせて体を動かすこと、まずそれをしっかり意識してやってください。形にはこだわらない、そして常にリズムを聞きながら体を揺らす、リズムを感じるということを忘れずに練習してみてください。それでは2日目はステップマーティンをレクチャーしたいと思います。じゃあ頑張って練習してね。今日のレッスンはここまで。もう一度ポイントをおさらいして、しっかりできるようになるまで練習しよう。
2日目、はい、2日目はスティーブ・マーティンをレクチャーします。はい、それではスティーブ・マーティンのレクチャーに行きたいと思います。まず最初、1日目にやったダウンのリズム、ダウンを使って左右に歩いてみましょう。このまま右に揃えて、左に揃えて、1 2 3 4、この時もしっかり首を使って胸を使ってダウンしてください。そしてさらに肘を大きく張って、膝も大きく曲げて大きくリズムを取りましょう。2 3 4 1 2 3 4、はい、そして次はそのままちょっと歩数を増やして歩いてみましょう。今のダウンを使って 1 2 3、ここで反転、1 2 3、ここで反転、1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8、これを踏まえてスティーブ・マーティンの方に入りたいと思います。まずは体を前後に、ダウンのリズムを使って前後に揺らします。前後ろ、前後ろ。ダウンのリズム、先ほど説明したようにダウンのリズムは基本的には全部こう首も胸も下に落ちるリズムになりますが、後ろに乗せた時は首を下にしなくてもいいです。これはそのまま後ろに乗ってください。前に乗って後ろに乗って、前に乗って後ろに乗って、体を揺らすようにリズムを取ってください。そしてこのリズムのまま先ほどやったように歩いてみましょう。こうで反転、前後ろ、前後ろ、1 2 3 4 5 6 7 8、そしてさらに歩いていって反転するときに足を引き上げます。1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4、はい、そして次は膝を使います。今普通に歩いてた足をダウンのリズムと一緒に膝を片一方ずつ曲げます。このまま歩くとどうなるかというと、1 2 3 4 1 2 3 4、こうなります。1 2 3 4、そしてさっきやった体をつけて1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8、そして体をさらに乗せるよ、6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8、これがスティーブ・マーティンです。はい、それではカウントに合わせてやってみましょう。いきます、5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8。
ではここでダウンのステップを使ったバリエーションを紹介したいと思います。2日目はスティーブ・マーティンをレクチャーしました、スティーブ・マーティンのポイントはステップが軽くならないこと、どういうことかというと体の使い方がドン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 みたいに跳ねるように軽くなってしまわずにビートに合わせてしっかりドンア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 ドン体全部を使って沈み込む。ダウンのリズムをしっかり曲に合わせてブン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 沈むようにリズムを取る。これが大切なポイントです。スティーブ・マーティンに限らずリズムを取るときに音楽に合わせてブンブンブンってリズムが速くなってしまう。普通の音楽ドンバンドンバンよりも速く動いてしまう。これを、一般的に早撮りと僕らは言うんですが、ダンスを始めたての頃はよくこれになる傾向があります。だからまずはしっかり音楽を聴いてドンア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 イメージは少し自分の体が重たくなっているような感じ、重たくリズムを取るようなイメージでまず最初は練習するとすごくいい感じが出ると思うので頑張って練習してみてください。ということで3日目はバート・シンプソンをレクチャーします。さあ頑張って練習して。今日のレッスンはここまで。もう一度ポイントをおさらいしてしっかりできるようになるまで練習しよう。3日目。はい、3日目はバート・シンプソンをレクチャーします。はい、このバート・シンプソンもアップを使った、ステップのすごい代表的なステップの一つで、90年代後期あたりのダンサーたちはみんなやっていたステップです。それではレクチャーしていきましょう。まず、ダウンと同じようにこれもアップを取りながらまずは左右に歩いてみましょう。まずアップ、アップを取りながら左右1 2 3 4 1 2 3 4 左右に歩くときもしっかり首を上に引き上げ、胸も引き上げてください。ワン、ツー、スリー、フォー。ワン、ツー、スリー、フォー。はい、この左右に歩くステップをベースにバート・シンプソンを細かくレクチャーしていきたいと思います。右足を踏み出した時に腰をツイストします。そしてこのツイストした腰を戻しながら足を揃えます。同じように左に行くときもツイストして戻して揃えます。ダウン、ツイスト、ダウン、アップですね。ダウン、ツイスト、ダウン、アップ、エンワン、エンツー、エンスリー、エンフォー。これに手をつけてみましょう。ツイストしたときに手を進行方向と逆に振ってあげます。そして足を揃えたときに上に引き上げましょう。同じように左手だけ
時の進行方向と逆に腕を振って足を揃えた時に逆に引き上げます。ダウン、ワン、エン、ツー、エン、スリー、エン、フォー、エン、ワン、エン、ツー、エン、スリー、エン、フォー。これがバッチシンプソンです。本当はまずツイストするときに足を踏み出した方と逆の足はつま先で足を返してください。これはかかとを軸に足を持っている気温にならないよ。つま先を軸にしっかりツイストすること。そして基本のリズムがアップなのでツイストするときもただ横に振るんじゃなくて上半身はアップのリズムをしっかりイメージしながらアップのリズムをイメージしながらツイストしてください。アップダウン、そして下に振るのはアップ、また一度ダウンしてツイストしながら体は上にしっかり引き上げてください。アップダウン、アップ、ワン、エン、ツー、スリー、エン、フォー、ワン、エン、ツー、スリー、エン、フォー。はい、それではカウントでやってみましょう。ファイブ、シックス、セブン、エイト、ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブン、エイト、ワン、ツー、スリー、4、5、6、7、8。はい、それではここでアップを使ったバリエーションを紹介したいと思います。ということで3日目はこのバート・シンプソンをレクチャーしました。はい、ということでこのバート・シンプソンのポイントはズバリツイストです。足を踏み出すときにしっかりツイストをすること。つま先を軸に膝が進行方向にしっかり向くように、むしろそれ以上にひねるようなぐらいの気持ちでしっかりツイストしてください。このステップはこのツイストとアップのリズムが入っています。これは2日目にレクチャーしたスティーブ・マーティンも同じように、スティーブ・マーティンもこのダウンのリズムと体を前後に振るというリズムが、2つ合わさっています。このように1つのリズムだけじゃなくて2つのリズムが重なり合ってできるステップというのがたくさんあります。だからそのどちらかに寄ってしまうんじゃなくて、ツイストやったらツイストだけ、アップやったらアップだけとかになるんじゃなくて、その両方のリズムをしっかり意識して、練習するとより良くなると思います。ということで、4日目はクラブをレクチャーしたいと思います。それでは頑張って練習しましょう。今日のレッスンはここまで。もう一度ポイントをおさらいして、しっかりできるようになるまで練習しよう。4日目。はい、4日目はヒップホップの定番といえばこれ、クラブをレクチャーしたいと思います。はい、このクラブ、名前の由来はカニです。カニさん、カニから、
名前の由来が来てるわけなんですけども、このクラブ、このバリエーションが、ヒップホップの他のダンスのたくさんのステップに、通ずる、ベーシックなもう一番ヒップホップのいろんなステップの中のこの一番基礎的になると言っても過言ではないステップです。もうこれを覚えるといろんなステップにこう通ずることができるようになる、とても重要なステップです。それではその重要なステップクラブをレクチャーしたいと思います。それではまず、基本的な動きから説明します。まず最初に覚えてほしいのは足を順番に動かす。どういうことかというと、まずかかとだけ、つま先を軸にかかとを動かす、戻す、かかとを動かす、戻す、ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、フォー。これができるようになれば、次はかかとを動かす。これにかかとを軸につま先を動かす。これを加えます。そして戻します。かかと、つま先、戻す。かかと、つま先、戻す。ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、フォー。このように、クラブの基礎というのは、つま先とかかと、足のつま先とかかとを使うこと。これが大きな基礎となります。それではそれを使って、クラブを説明していきたいと思います。それではまず、最初。右に。右足はかかとを軸に、左足はつま先を軸に、同じように右にずらします。もう一度いきます。右足のかかとを軸に右方向へ、左足のつま先を軸に右方向へ。これで膝が開いた状態になりますね。今度は軸をどっちも変えて、右足のつま先を軸に右へ、左足のかかとを軸に右へ。こうなると内股になります。ですか？もう一度いきます。右足のかかとと左足のつま先を軸にずらす。今度は逆の右足のつま先と左足のかかとを軸にずらす。同じようにもう一度行ってみましょう。ワン、ツー、スリー、フォー。このようにカニが横に歩いていくようにステップをしていきます。ポイントは常につま先とかかと、つま先とかかとを軸に使うこと。これが大きなポイントです。足を開いた体勢からいきます。まずこの状態から右足のつま先と左足のかかとを軸に右へ、今度は右足のかかとと左足のつま先を軸にまた右へ。そして次に同じ軸、今ずらした同じ軸、左足のつま先と右足のかかとをこの軸で今度は逆に戻ります。次は軸を入れ替えて、左足のかかとを軸、右足のつま先を軸に外へ開きます。次も右足のつま先を軸、左足のかかとを軸で戻します。そして軸を入れ替えて開きます。これを繰り返すと外に足を開きながら左右へ移動するクラブになります。ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、フォー。そして今やってるようにダウンリズム、ダウンリズムを入れてやってみましょう。ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、フォー。そしてこれはアップのリズムでもやることができます。アップ
のリズムでやるとどうなるかというと、足を開いたときに今度は体を上に引き上げましょう。足を閉じたときに体をダウンさせて、また同じように開いたときに体を引き上げます。続けてやると1 2 3 4 1 2 3 4となります。そしてこのコラボのステップは、今は足を開いたとき、開いたときがオンビート1 2 3 4になったわけですけども、これを逆にすることもできます。どういうことかというと、足を閉じたとき、ここでリズムを取ります。このまま閉じたところから元に戻す。そして足をまた閉じて移動させてあげる。リズムに合わせると1 2 3 4 5 6 7 8となります。ダウンを入れると1 2 3 4 5 6 7、アップにすると1 2 3 4 5 6 7 8となります。はい、それではカウントでやってみましょう。いきます。それではクラブを使ったバリエーションを紹介したいと思います。はい、ということで4日目はクラブをレクチャーしました。このクラブのポイントはズバリ軸です。軸どういうことかというと、クラブをやるときにこんな感じでつま先とかかとどこを使っているのかこうよくわからないステップになることがよくあります、最初は。だから自分が今どっちの足がかかとでどっちの足がつま先なのかっていうのをしっかりイメージしながら、まずはステップを踏んでください。あ、今こっちかかとでこっちつま先や、バーッ、どっちもこう引き上げるぐらいのアップのリズムを取るときはこうしっかり引き上げるぐらいの、こうやってベタッとベタッとつくんじゃなくて引き上げるつもりで、もちろんダウンの場合は下に落ちてるので足も下に落ちてますが、この場合でもしっかりつま先とかかとから移動するように、自分でどっちの軸を使ってるかをしっかり意識しながらステップを踏んでください。はい、ということで次5日目にはリーボックをレクチャーします。それでは頑張って練習してちょうだい。今日のレッスンはここまで。もう一度ポイントをおさらいして、しっかりできるようになるまで練習しよう。5日目、はい、5日目です、そろそろ皆さん成長してきたでしょうか。この5日目はリーボクをレクチャーしたいと思います。
はい、このリーボック、名前の由来はね、皆さんもまあ聞いたことあるように、リーボック、スポーツメーカーですね、靴から、靴の名前から、来てるわけなんですけども、ここからは、この5日目、6日目は、新しいリズムを使って、でそのリズムからの派生で、ステップを進めていきたいと思います。それではこのリーボック、まずその新しいリズムから説明していきます。まず今からやるのは腰を使ったリズムです。腰を使った前後のリズムっていうのをちょっとやってみたいと思います。はい、それでは横向いて説明しますね。まず最初、腰を前後に動かします。そして腰が前に行った時、ここでリズムを取りましょう。ワン、ツー、スリー、フォー。ワン、ツー、スリー、フォー。次はその逆をやってみましょう。今度は腰が後ろに行った時にリズムを取ります。ワン、ツー、スリー、フォー。はい、これのポイントは腰を動かすときに一緒にこうやって体が一緒についてこない。まずは腰だけを動かす。そしてもう一つ、これ腰を前に動かそうとして膝だけ前に行く。こうならないようにしてください。これもよくあります。こうならない、膝じゃなくてしっかり腰を前に突き出してください。ドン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 。ワン、ツー、スリー、フォー。逆も一緒です。ワン、ツー、スリー、フォー。ワン、ツー、スリー、フォー。そしてこれに慣れてきたら体をつけます。腰が前に出た時に上半身は後ろに乗せてあげます。そして腰を後ろに引いた時に体を前。ワン、ツー、スリー、フォー。こうやることでさっきよりもリズムが大きくなりましたね。ワン、ツー、スリー、フォー。このリズムを使ってリーボックの説明に行きたいと思います。まずは左右体を使っていきましょう。今の腰を後ろに体を前に当てるリズムを使って、このリズム手を使って体を後ろに引いた時に腕を引っ張って体を前に当てると同時に腕も一緒に前に当てます。ワン、ツー、スリー、フォー。同じように逆。ワン、ツー、スリー、フォー。それを交互にやってみましょう。ワン、ツー、スリー、フォー。交互にやるとずっとこのようにとってたリズムが、体の向きが変わるので、このようになった体を反転しながら後ろに乗せてあげます。そしてまた腰を引いて体を前に、体を返しながらそのまま体を後ろに乗せたまま、腰は前に出たんですね。そのまま体を前に倒します。ワン、ツー、スリー、フォー。これに今度は足をつけてみましょう。体を後ろに乗せた時に足を引き上げます。そして体を前に当てると同時に踏み込みましょう。これも体を反転した時に足を引き上げて踏み込む。ワン、ツー、スリー、ワン、ツー、スリー、フォー。それでは
これを少しリズムを変えて足のステップを増やしてやってみます。まずは同じように右足から1 2 3を踏み込んだら、次もう一度同じ方向へ、ここで反転して左右、もう一度足を曲げて左それでは、ここで腰を前後に使ったリズムのバリエーションを紹介したいと思います。はい、ということで5日目はこのリーボックを読者しました。このリーボックのポイントはズバリ、時に優しく時に激しく、どういうことかというと、まあ、このリーボックに限らず、まあ、今日は腰を前後に使うリズムなんですけども、一番最初に言ったようにあくまでもベースは腰のリズムです。このようにビートに合わせて腰を優しく使ったり、ポイントはこれに体を一緒に背で激しく当ててあげる。同じリズムでもこのようにソフトにやるのと激しくやるのとで全く見栄えが変わってきます。リズムにはこういうのがたくさんあって、その時の音楽が優しい音楽であれば優しく踊ってあげる、激しい音楽であれば激しく踊ってあげる。そうやることでその音楽をより一層表現することができるので、その辺をしっかり気にして練習してみてください。ということで6日目は次はウォーターゲートをレクチャーします。それでは皆さん頑張って練習してください。今日のレッスンはここまで。もう一度ポイントをおさらいして、しっかりできるようになるまで練習しよう。6日目、はい、6日目です。今日はウォーターゲートをレクチャーします。ゲートというステップは、今回、僕が紹介しているステップの中でも、おそらく一番古いステップであると思います。そしてさらに、一番レベルの高いステップになるかなと思います。これをしっかりマスターして、さらなる体の使い方をいろいろと覚えましょう。ということで、レクチャーに入りたいと思います。このウォーターゲートも5日目に説明したリーボックと同じように、まずは腰を使ったリズムから入ります。そして今回は腰を左右に使うリズムから説明したいと思います。まずは今言ったように腰を左右動かします。そして左に腰が行った時にリズムを取りましょう。1 2 3 4。 はい、これ実際簡単なように見えますが、結構最初のうちはこの腰に一緒にこうやって体が
ついてきたり、もしくは逆にこうやって体が倒れてしまったりすることが多いので、まずは自分の体をまっすぐ軸を中心に持った状態で腰だけをしっかり左右に動かすことに慣れましょう。この状態でしっかりリズムをキープしてください。ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、フォー。そしてこの応用でこれに体を上部つけてみましょう。上、下、上、下、ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブン、エイト、となりますね。ではこれを使ってウォーターゲートの説明に入りたいと思います。今のリズム、腰を左右に振るリズムを使って左右に歩いてみます。まずはリズムが当たる方ですね、この左から足を踏み出しましょう。ワン、そして右に引いて、次は足を揃えます。そして腰がまた右に動いて、腰が左に行くときに右に踏み出します。そして腰が右に行って左に行くときに足を揃えましょう。もう一度やります。左、右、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 ワン、ツー、スリー、ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブン、エイト。これがウォーターゲートです。これは同じ方向に、腰が腰ですね。常に同じ方向にリズムをキープしながら左右にステップする。よく間違えられるのが、例えばこちら側に進むときに腰が出てます。そして次逆の方向に行くときに腰が逆に入ってしまう。こうですね、ワン、エン、ツー、スリー、エン、フォー、ワン、エン、ツー、スリー、エン、フォー。最初のうちはこうなることがよくあるので、ここをしっかり気をつけてください。これはこれでまた別のステップになります。今やっているウォーターゲートというのは常に同じ方向へリズムをキープする、これが重要なポイントです。同じ方向にリズムをキープしながらステップを踏んであげる。ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、フォー。ここに注意してしっかりステップを踏んでください。これと、今度はこれの応用で、今度は今言ったのと逆に、自分の足を踏み出した方に腰を押し出したい。左へ踏み出したら左へ腰を押し出す、右へ踏み出したら右へ腰を引いたい。このままステップ、ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、シックス、セブン、A、このように腰を左右に使いながらステップをする、このステップをウォーターゲートと言います。はい、それではカウントでやってみましょう。いきます、5、6、7、8、1、2、3、4、5、6、7、8、1、2、3、4、5、6、7、8、1、2、3、
それではここで腰を左右に使ったリズムのバリエーションを紹介します。ということで6日目はウォーターゲートをレクチャーしました。このウォーターゲートのポイントはズバリスムーズです。スムーズ、このウォーターゲートというか、この腰を左右に使ったリズムですね。これは、みんな最初によくあるパターンは一生懸命腰を動かすことに、これに気を取られて体が固まってしまう。こうカチカチに固まって無理やり腰だけ動かすみたいになるのは、これはよくあります。これでは全くダンスにならないので、まずはしっかりリズム、最初からも説明しているリズムにしっかり乗ること。ここでは腰を左右に使う。最初はじっとまっすぐ立った状態でいいので、まずリズムに乗る。そして最初は軽くでいいので左右に体を揺らしていく。リズムを同じ方向にキープしながら左右に揺らす。そして慣れてきたら足をつけて歩幅を大きくしていく。そしてバリエーションで腰を押し出してあげるように、常にでもこれも優しくもできるように、スムーズにステップを踏むことをイメージしてください。腰を使うイコール少しセクシーに踊るような感じで心がけるといい感じに踊れるんじゃないでしょうか。はい、ということで、ラスト最終日はここまでやった全てのステップを踏まえたコンビネーションをレクチャーしたいと思います。ここまでしっかり復習しておいてちょうだい。頑張って練習してください。今日のレッスンはここまで。もう一度ポイントをおさらいして、しっかりできるようになるまで練習しよう。7日目、はい、7日目最終日です。最終日は一連の流れでのコンビネーションをレクチャーしたいと思います。はい、それでは早速レクチャーしていきたいと思います。まず最初は、ダウンのリズムから入りましょう。ダウンのリズムでまずは左右にリズムを取るところから入りましょう。そしてここからスティーブ・マーティン、こちらですね。ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブン、エイト、ワン、エイト、繰り返します。ワン、ツー、スリー、4、5、6、7、8。そしてこの8からそのままバート・シンプソンへ入るんですが、先ほどと、ちょっと違うところはリズムの取り方が今度は逆になります。どういうことかというと、先ほどのバート・シンプソンは1、2、3、4でしたが、今度は5、6、7、8and 1 and 2 and 3 and 4 と end count 1 2 3 4 の間ですね。 1 and 2 and という end count でアクセントを取っていきます。先ほどのスティーブ・マーティンの7 8、 足を引き上げるところからそのまま8 and 入っていきます。 8 and 1 2 and 3 4。そしてそこから円入ったら5円6円
セブン、アン、エイト。3回左右に繰り返します。もう一度いきます。スティーブ・マーティンの8から8 and 1 and 2 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8。 ダンスのところから両足のつま先を軸にかかとを引き上げ、そして次は両足のかかとを軸に足を開きます。8 and 1。 この時に肘を引き上げて一度ダウンのリズムを取ります。 8 and 1。 足を開いたらそのまま右の方向からダウンでクラウド、そして左へ。もう一度いきます。 8 and 1 and 2 and 3 3 まで行ったら3 and 4。 もう一度同じつま先とかかとを軸で戻って、もう一度出ます。そうですね、同じ方向へリズムを取ります。 8 and 1 and 2 3 and 4 3 and 4 まで入ったら今度は左足のつま先と右足のかかとを軸にアップで、インサイドの方でアップで引き上げていきます。このエンドカウントですね。 4 and 5 and 6 and 7。 繰り返していきます。もう一度いきます。 8 and 1 and 2 3 and 4 and 5 and 6 and 7。 7でまっすぐ足を開いた位置に戻ってきたら今度は両足のかかとを軸に足を閉じて、また同じように両足のつま先を軸にかかとを閉じて足を揃えます。はい、それではここまでを一連の流れでやってみたいと思います。まずはダウンのリズムをとっていきます。5 5 6 7 8 and 1 and 2 and 3 4 and 5 and 6 and 7 8 and 1 2 3 4 and 5 and 6 and 7 8 and 1 2 3 4 and 5 and 6 and 7 8となります。はい、それではこの足を揃えるところからそのままリーボックへ入ります。 7 and 8 and 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8。 そして次は踏み出した方へそのまま 1 and 2 できます。踏み出した方向へ 1 and 2 歩くようにステップをします。同じように右にも 3 and 4。 そして次の5からウォーターゲートへ 5 6 7 8。もう一度そこまでいきます。 5 6 7 and 8 and 1 2 3 and 4 5 6 7 and 8 1 and 2 and 3 and 4 and 5 6 7 8。 ここまでが一連の流れのコンビネーションです。このコンビネーションをやるにあたってのポイントは、まずリズムを切らないということですね。ダウンであったりアップであったりステップが変わっていくようにリズムが順番に変わっていきますけども、それが全く違う感じになってしまわないように、一つの音楽、一つのビートの流れで踊るわけですから、しっかり流れを切らないように踊っていくこと、これが大切になります。はい、それではカウントでやってみましょう。まずはダウンのリズムを取っていきます。 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 and 1 2 3 4 and 5 and 6 and 7 and 8 1 2 3 4 and 5 and 6 and 7 and 8 1 2 3 and 4
コンビネーションのレクチャーをしたわけですが、どうですか皆さん、踊れましたか？結構難しいステップもねあったかもしれないですけども、まあ今回こういう風にですね、まあ1週間で踊れるようになろうというプロジェクトなわけですけども、まあ1週間と言わずに、何度も何度も反復練習を繰り返してほしいなと思います。ダンスにおいてベーシック基礎というのは本当に重要なもので、僕たちがこうやってずっとダンスを続けていって、これダンスを続けてきたのもダンスが大好きだからです。なんでこんなに好きになったかっていうと、自分が踊ることが楽しくて楽しくて仕方がないからです。その踊ることが楽しいと思える感覚になるためには、やっぱり基礎をしっかり身につけること。で、みんなが少しでもそういう気持ちになれるよう、この基礎を一生懸命練習すれば、おそらくみんなが今思っているダンスが好きよりももっと好きになると思うので、頑張って練習してもっともっとみんなもダンスが好きになってダンスライフを楽しんでほしいなと思います。それでは頑張って練習してください。エレクトリッククラブ横井でした。